はあ、くたばれ。うるさい。おりゃあらやった。やれ。なん。はっ。行くぞ。潰してはあ。あらやった。どうだ。行くぞ。誰に口を聞いてやがんだってね。はあ、潰して圧死させてやるよ。ぼちぼち反撃してみよう。あらら、ちょっとごめんな、あんちゃん。大海賊時代はもうおしまい。平和で自由な時代が来るんだよ。お前らじゃ何も面白くねえ。はっ。和の国を開国せよ。うん、わあ。はっ。あらやった。行くぞ。うん。くたばれ。わあ。お前らじゃ何も面白くねえ。あらら、ちょっとごめんな、あんちゃん。大海賊時代はもうおしまい。平和で自由な時代が来るんだよ。お前らじゃ何も面白くねえ。はあ、和の国を開国せよ。おりゃあ。お前らじゃ何も面白くねえ。無礼者。俺は破壊が好きだ。すげえくたばどうやら野心に勝るものを見つけたようだな。そなたらなど死んでも構わぬ。お前らじゃ何も面白くねえ。がって。俺は破壊が好きだ。ほら！
やることにした。ルフィ、行くぞ。すぐしてやる。ルフィ、行くぞ。はっ食らいやがれ。帰らせないよ。悲しいなサボ。お前らじゃ何も面白くねえ。お前らじゃ何も面白くねえ。あいつらの名を俺の前で口にするな。お前らじゃ何も面白くねえ。僕がこの手でけじめをつける。俺は海賊王になる男だ。僕がついてる。はあ。